みくです。やっと無事にテント設営できて一安心もつかの間、後編もバタバタキャンプです。
ソロキャンプ、いろいろ大変なこともあったけど全部楽しかった。またソロキャンプ行きます。
最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。じゃあまたね。